はいどうも、ブーチャンネルのブーちゃんです。よろしくお願いします。今回はね、我々の生活の中で非常に馴染みの深い物質、アルミニウムについての話をしたいと思います。現在私たちの周りにはアルミニウムの素材を使っているものっていうのが実にたくさんあります。まあ一番身近なところでは、まあ一円玉とか、あとジュースの缶とかですね。アルミニウムってもともとこのボーキサイトっていうのを原料としていまして、あの水酸化ナトリウムでそれを処理した後、まあアルミナっていう成分を抽出するわけです。でこれを水晶と一緒に溶かして作られたものがアルミニウムという物体なわけです。でそのような工程を経てやっと作られるわけなんですが、1974年のルーマニアでなんと250万年も前の地層から発見された動物の骨とともにこのアルミニウムが出土したっていう衝撃的な事件が発覚してます。そのアルミニウムはもうきちんと加工されている状態でして、象の骨などと一緒に埋まっていたものが、これが地元の発掘者によって、まあ、見つかったわけですよ。で、アルミニウムが作られ出したのっていうのは、そもそも19世紀に入ってからなんですよね。だから、とても250万年前には、世の中になかった、ましてや加工できるものなどいなかったはずなんですよ。でこの発見は当時多くの科学者を仰天させましたが、たまたま発掘者の所有物が混ざっただけとか、そもそもデマではないかっていう説も実際には多かったらしいです。まあ普通に考えるとありえないですからね。それでも一部では発見されたアルミニウムは地球外生命体、もしくはタイムマシンを使ってやってきた人間が残したものではないかと、まあ、推測する人も少なくないらしいです。これさらなる研究が望まれるところなんですが、ちょっと不可解なこともありまして、実はおかしなことにこのアルミニウムを発見した時にその場にいた発掘者たちはその後みんな一人残らず死んでるんですよ。この辺についてはね、詳しい資料などが何も残っていないので、死亡原因とか定かではないんですよ。なので、単なる偶然なのか、意図的に何者かによって殺されたりしたものなのか、はたまたそのアルミニウムに何らかの人体に影響を及ぼすものが付着していて、それが原因で発掘者が全て亡くなってしまったのか。そして発掘されたアルミニウムは現在どのような状態でどこに保管されているのか、まあ物がないと調べようもありませんよね。まあこういうきな臭い話って大概ね、いつの間にかその証拠となる物質がどっかになくなっちゃうっていうことが大半なんですよ。もしかしたらね、この発見をなかったことに従っている人物がいるのかもしれません。